あなたのことマコって呼んでいい？私ミコ。強いマコ、ミコのマコ、マコの愛する。ミチコは、わしが代わりに死にたかった。ミコは遠くへ行ってしまった。僕の手の届かないところへ。マコって呼んでいる声が耳の中でこだまして、ミコの明るい笑顔が目に浮かぶ。思い出しておくれ、短かったけれど楽しかった日々を。ねえ、また信州の話だけどね、駒ヶ岳にはね、お子嬢がいるんだ。まるでみっちゃんの目みたいに綺麗で可愛い目なんだぜ。お子嬢も眼帯してんの？眼帯？こいつ！ごめんなさい。小島さんの場合の軟骨肉腫は、はじめこの鼻と口の境に生じまして、それが次第に発展いたしまして、鼻の両側の軟骨を犯しております。軟骨肉腫は発病して5年というのは。5年？この病気になったものは5年しか命がないんですか？ねえ。私たちどちらでも都合が悪くなったら交際やめましょうね。ミコは僕の気持ちが変わると思って先回りしてそんなこと言うんだろう。違うわ。いいかい、僕はね、ミコの病気がどんなであろうと絶対にミコから離れないぞ。マコがそんなに私を愛していてくれるんなら一緒に死んでちょうだい。バカ野郎、君が病人じゃなかったら僕は君を殴りつけてもそんな根性を叩き直してやるんだ。風吹き抜く寒い朝も、駒ヶ岳さ、綺麗な山ね。いいかい、これから二人で登るのさ。嬉しい。そんなに早く歩いちゃすぐ疲れちゃうよ。このくらい。その調子その調子。ここがね、僕のコースで一番きついとこなんだ。ミコ大丈夫かな。しんど。ミコ眠れよ。注射したから眠れるよ。じゃあ眠る。このまま死んじまっても知らんか。わくらばを今日も浮かべて、町の谷川は流れる、ささやかな望み破れて悲しみに染まる瞳に、黄昏の水の眩しさ。